皆さんこんばんは。今日は桃笛でファとシのフラットの出てくる曲を練習してみたいと思います。まずはこの曲、バースデーですね。この曲をマスターしておくと吹く機会も多いと思うので、ぜひ頑張って練習してみてください。そしてもう一曲続いて、この後 YouTube にアップしようと思っているんですけれども、ゲド戦記という映画の主題歌テルーの歌の一部分ですけれども、桃笛で吹くことができます。聞いてください。それでは引き続き YouTube をお楽しみください。ご覧いただきましてありがとうございました。それじゃあまたね。バイバイ。